ここにあったものなんですが、取れちゃったみたい。ここにあったものです。完璧にこれも倒れています。ちょっとあちこちで冠水がひどくなっています。また強くなってきました。さっき傘が壊れてしまって、もうどうにもできない状態に入っています。電線がまた細かく、定時観測でも